11月22日午前の取引が終了しました。日経平均株価反発しています。今日の全引けは389円15銭高の 38,415 円32銭となりました。トピックス東証株価指数も 21.53 ポイント高、 JPX 日経400 197.70 ポイント高とそれぞれ上昇です。東証プライム市場値上がり銘柄数は全体の約 77%、 1265銘柄、これに対して値下がりが 19% の316銘柄、変わらずが約 4%、 64銘柄という構成です。トピックス規模別株価指数もいずれも上昇、大型中型小型揃って上げています。規模別では目立った偏りはありません。全体的に上昇しているという今日の前場です。機内は少なめと言っていいでしょう。全引け段階東証プライム売買高8億1300万株余り、売買代金1兆8109億円、1兆8000億円強というところで全引け、このペースで5番も推移すれば1日通して3兆円台半ばから後半ということで着地しそうなペースですから、決算発表が終わったということで取引材料が乏しい中で商いも増えにくくなっているという状況です。今日は朝方から買い注文先行して日経平均株価じわじわ上げ幅広げる展開となりました。昨日まで2日続落したという後で、昨日は日経平均株価取引時間中には節目の 3万8000を下回る場面も見られました。今日は朝から値頃間からの買い注文が流入してじわじわ上昇しています。昨日21日のアメリカニューヨーク市株式相場が上昇した流れを受けまして、東京市場でもネガサハイテク株の一角に買い注文が流入しました。注目されておりましたアメリカ半導体大手 NVIDIA の決算後の値動きが結局通常取引では上昇して戻ってきたということも買い安心感につながり、このところ軟調に推移していた銘柄の押し目買い買い戻しが入って全体自立反発の展開となっています。日経平均株価全引けにかけて上げ幅を広げ、高値引けに近い水準、一番高いところよりも一番高値に近い水準で取引を終えています。 38,400 円台まで日経平均株価戻してきた今日の前場ということになります。そういった中で個別に買われた銘柄としましては、ゼネコン最大手の一角大林組1802、こちらが商いを伴って反発しています。今日上場来高値更新となっています。昨日に続いての最高値更新です。一部国内の大手証券会社が投資判断を中立から最上格強気に格上げしたということが手がかり材料、目標株価も2400円に引き上げられておりまして、これを受けて買い注文が流入しています。一方で軟調な銘柄としましては、国内流通トップセブン&アイホールディングス3382が売り優勢となりました。続落の動きです。カナダのコンビニ大手アリマンタションクシュタールから買収提案を受けていますが、これに対抗する形で創業家などが MBO を実施して非公開化するという提案なども明らかになっています。これに関連しまして、このアリマンタションクシュタールのブシャール会長およびミラーCEO などが日本系のメディアに答える形で敵対的買収は検討していないということを表明したと伝えられまして、買収合戦の思惑がやや後退した形となっています。以上、今日全引けの模様東証アローズからお伝えしました。